待って、待って、待って、待ってって。助けてー。おし。今日も風が強いんか？この辺は風の強い日が多いんかな？ねえ、なんか吹き飛ばされて消えそうやん。あ、でもココとか飛ばされていかんのや。ということで、どうしようかな、今日。とりあえずさ、なんとか村。なんとか村とかに行かんといかんねえけど、果ての村やったっけ。でもそこに行くまでに何か知らないかな。あ、てかさ、ここに来る前に、ここに来る前というか、ハイラル大地？ハイラル平野やっけ？こっちに飛んできて、しばらくし、間違えた。しばらくしたあたりにさ、なんかもう一個祠あったよね。あれどこやった？バシリア湖。これは、ん？こっちは、ここまでがそうなんやっけ？ジャバシフ、始まりの塔。ここから飛び降りてきたんかな？え、どこからがこっちの土地？双子山。なんでここオレンジに光ったん？バシリア湖の祠。ん？ここ飛べんやん。どういうこと？青いところにしか飛べんのよね。バシリア湖の祠はなんで飛べんの？クリアしてないとこってことかな？とりあえず双子山の塔に行ってみよっか。あれ、なんか登録だけしたってこと？ほい、来た双子山の塔。あれよね、いろんな塔にも登って、ちゃんとさ、マップを完成させていかんといかんのやけど。あれか？あっこになんか祠あるよね。ん？あれかな？行ってないとこ。行ってないとこっていうか、まあ、行ってないとこは行ってないとこなんやけど。風が強い。私が見かけとったとこあれでいいんかな？いや、まあいいか、行ってみよっか。お、あっこに、ホコブリンの集落。あー、怖い。超怖いね。じゃあ、あっこに向かって。さあ、行こう。はっ。どのあたりまで飛べるかな？え、この川ってさ、流される？あ、でも川越えれる。イェーイ。あ、この塔にも登っといた方がいい。あれ塔？え、あれ塔かな？ん？塔ではないか？あ、ボコブリの集落あった、なんか。破壊しとくか。うぅ。あ、ここか。あの、なんか顔みたいって言ったやつや。ガノンドロフの顔みたいって言ったやつ。ここには、あー、青いボコブリンもいらっしゃるのね、ちゃんと。ちゃんとっていうか。え、ここ見張り台ないやん。あの周りのさ、樽は多分爆弾よね。ということはだ。間違えた。ひえ。待って待って待って。ちょっと待ってね。よいしょ。気づかれた？あ、気づかれた気づかれた。気づかれた気づかれた。超やってくるこっちに。さっこいよてめえら。ぶっ飛ばしてやる。本当はさ、私ね。ちょっと待って。違う違う、マップじゃなくってこっち。回復をしたかったの。本当はさ、遠くからあの、爆弾の樽？あれに弓をぶつけてさ、ちゃんと戦略的にやりたかったんやけど、あ、待ってね。戦略的にやりたかったんやけど、ふふ。なんか普通に、接近戦になったね。ボコバット弱。耐久力な。あ、もうほら、体力もあっという間になくなるし。ちょい待ってね。この辺のも回復できるんか。てか体力なんかいつの間になくなりよるっていうぐらいあっという間になくなるんやけど。あ、ちょい待ってちょい待って。たまたまって今言おった。ほら、あっという間に武器なくなるって。さあ、やってやるよ。強敵槍も。壊れたけどみんなやっつけたか。
はあ、ここでボココンボをちょっといろいろ回復し、回復じゃない。ボココンボをいっぱい調達しておこう。あ、あっこにまだ一匹おるやん。しかも、弓か。トゲボコ盾。少し硬い木で作られたボコブリの盾。木の板に動物の骨をくくりつけて強度を増してある。強度増しとる割にはなんか、全然やけど。ボココンボ。あ、武器ポーチもいっぱい？あ、兵士の剣。かつてハイラル城を守る兵士が使っていた剣。魔物と渡り合うことができる切れ味を持つ。金属の刀身は耐久力にも優れている。待って、取れてねえし。じゃ、ちょっとボコブリンの。違う、間違えた。間違えた。そんなとこからじゃ届いてないよ。ちょ、とりあえずボココンボを飛ばして、兵士の剣。そしてこっちに持ち帰っとこう、一応。なんかいろいろあるんよね。トゲボコ盾も拾っとこうか。拾っとこうかはいいんやけど、盾。この辺のボコ盾が、いらない。そしてトゲボコ盾を拾う。よし、オッケー。この辺のボコブリの角とかはちょっと、撃たないでよ。あの辺におられたらさ、あれよね。何？その辺におられたらさ、樽とかを使ってこられそうで嫌なんよね。さあ、こっちの方、こっち、こっち来いよ。ほらほらほら。さあ、ほら、来い。めった打ち。イェーイ。お、開いた、開いた。これはもう、弓ポーチいっぱいなのか。ほら、これをね、打ちたかったの、弓で。ちゃんとね、いい感じに戦いたかったんだけど。ん？また風が強くなってきた。最近風強いっすね。おー、兵士の盾。いいね、いいね。ちょっと待って、兵士の盾いいんだけど。さあ、どれかしらを。まあ、ボコ盾がいらないか。ここが守ってるのは結構いい感じやね。いつもなんかオパールとかそういう感じやん。まあオパールが悪いわけではないんやけどさ。で、目指すべき場所は一体どこだっけ？こっちの方にもなんか。これはなんか取れるやつじゃない、取れんのか。と、あ、投擲槍あるよ。投擲槍があるんだったらボココンボとかいらないよね。は、あ、ごめん。ごめんじゃないけど別に。松明。ボコ槍。ふんふん。あれ何？敵？あ、違う、ヤギか。ヤギだった。あ、なんか看板立っとるやん。あ、そ、うお、なんだなんだなんだ、びっくりした、やめて。超びっくりしたんですけど、しかも結構遠くまで飛ぶ。結構な遠くまで飛ぶ。怖いって怖いって。読ませて。看板読ませて。ちょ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 、やられるー。あの看板を読ませてください。最寄り橋、双子馬宿。双子馬宿って何？馬宿？もうなんか馬宿のしか思い浮かばんかったんやけど。聖徳太子ね。双子馬宿って何？いや、やめていただけます？あいつ弓で倒しとった方が絶対いいよね。てか回復アイテムがなくなってきたなぁ。回復回復。なんなの？どこまで届くのあれ。やめてよ。あっこにもボコブリの集落が。ん？なんだなんだ？雲か。何の影かと思った一瞬。こっちの方に来たら最寄り橋ってことはやっぱりこっちの方か。何？私が目指している、祠は。この辺多分回復アイテムとか落ちとやない。ほらほらほら、これ鎧だけ？あったあった。ボコブリンの集落多いな。あれはヤギか。てか、こっちの方なんかあれやね。野生の動物多いよね。あ、あれか？
てかあの辺なんかさ、溶岩が流れるような山とかもいっぱいあってよくわからんねやけど、一応遠くにある赤いものを目印に進んでいきようんやけど、ここは何？あ、ここが最寄り橋か。あ、なるほどね。そうそう、あれあれ、私が見かけとったの。オッケーオッケー、着いた。あの人はまだおる、ここに。あと、この辺ってあれじゃない？キースの大群が来るとこじゃない？毎回来るんかどうかはわからんけど。あの人なんかめっちゃ歩き回りよりやん。見張りは？そっち、見張ってるの？それ。めっちゃ歌いよる。どうした？お前も話し相手が欲しいのか？何してるの？見回りだよ、見回り。この橋は交通の要所だからな。魔物が橋に住み着かないように追っ払ったりとかいろいろ大変なんだよ。ああ。何でも聞いてみな。話し相手になってやるぜ。お、道を教えてくれるの。どこに行きたいんだ？始まりの大地って何？始まりの大地？人っ子一人いないあの場所に何の用だ？大体高い崖をどうやって登るってんだよ。あ、降りてきたところかな。まあ、あっちだけどよ。魔物だけはそこそこいるから気をつけな。ハイラル城は一応わかるよね。あの、なんか、じゃあな、お互い幸運を祈ろうぜ。あれやろ？わかりやすいよね。魔物は追っ払いよるみたいやけど、そこで集まっているボコブリンたちには何も言わないのね。まあ、こっちに攻撃仕掛けてこん限り、何もしないってことかな。あ、キースこんかったや。ふふ。おい、じゃあ今回ここに挑んでいく。あ、あそこに塔もあるね。あっちの塔も行ってみようか。わしりゃこの祠。あ、名前が出たけん一応マップに表示されとったんかな。あの罰印何？間違えた。なんか今この辺に罰印載ってなかった？なんやろ、よくわからんね。よし、とりあえず、クリアできなくてもまあ、ワープ場所には設定できたということで。さあ、挑もう。いろいろまたね、いい武器とか防具が手に入るかもしれんけん、かかりこ村のあれみたいに。攻撃を避ける。注目しながら L バックと X、後ろに宙返りできる。敵の攻撃を避けるときに有効だ。X とか Y とかがどっちがどっちかよくわからんなるんよね。ほい、着いた。敵おるかな？なんかこういうとこでさ、敵が出てくるのすごい嫌なんよね。絶対こんなさ、閉鎖された空間強いやん。祠を訪れし者よ。我はバシリア湖。女神ハイリアンナに置き、試練を与えよう。なんかここから、お、風の導き。よね、なんか風発生しよるなって思った。あ、じゃあ先にここを受け取った方が良かったやない。だってさ、なんか、村の中におっても、風が強いなーっていう日すげーあるし、そういう時になんか役立つってことやろ？あ、これに乗って、向こう側に渡るってこと？もしや。あれやないん、パラセールやないん。よし。さあ、来いよ。いや、全然ですけど。え、どういうこと？どういうこと？この真ん前に立たんといかんとかそういうことかな。何も起こらない。は、てや、どういうことだよ。ミスった。なんなの、なんなの？できないんですけど。この上に立つ。だってさ、ほら何？全然、リンクの髪がたなびいてるだけなんだけど、そよーって。何？何なの？全然なんですけど。たどり着けないよ。たどり着けないよ。何かしらせんといかんのかな？ヒントも何もないんよね。むずくない？わかる？みんな。ねえ、わかる？みんな。私には全くわからないんだけど。やっぱこっち向きにちょっとこう。いいえ、何も。ヒントぐらい欲しいよね。あ、乗れた。あ、
なるほどね。なんかタイミングがあるってことや。じゃあ、しよることは間違ってないってこと？しよることは間違ってないんやけど、何かしらなんか、ジャンプってさ、もっと高くできんの？じゃないとさ、これ、なんか、こう、てや、お、いけた！よし。ふぅ。琥珀。琥珀ね。この辺のはなんかあれかな。武器の強化とかに使えるんかな。んーと、あとは。あっち側。こっちは？あ、こっちは戻ってくるときに使う。あ、うわ、怖っ。下落ちるや、これ。へぇー。はっ。あー、怖い。一番最初のところが一番難しかった気がするぞ。ねえ。どういうことよ。こっち側とかなんかあったりせんの？宝箱的なさ。あ、こっちはもう戻るだけかな。あ、ここ戻るとこやね。こっち側は？なんかありそうやん。こういう道があるっていうことは。あ、絶対あこ渡っ、え、違う？あ、宝箱あるよね。え、でもあっこさ、風に吹かれたりとかせんことない？上から？いや、違うよ。風の流れあっちからあっちやけど。あっこには行けないの？だって、こっちより上にあるもんね、あっこ。どうやって行くんやろ。風に乗ったままこっちまで流れてくるとかそういうことかな。わからぬ。じゃあ、まあ、とりあえず、行きます。はっ。あ、間違えた。待って、助けて、間違えたんすけど、これ多分絶対落ちるしかないよね。いやー、奈落の底へ。やべえ、やべえ。ボタン間違えた。武器とか構えちゃったよ。あ、待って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 って。助けてー。やべえ、通り過ぎた。そっか、あっこに着いた時点で離さんといかんのかな、手を。よし。風に流されるって難しいな。こうだ。おぉ。あぶねえ。あ、ここからあっちに渡っていくってことか。風の力なくても多分あっこまで届くよね。イエーイ、たどり着いたよ。あっちは帰り際にとって帰ろう。なんかいつもと違う？姿勢が。試練を克服され、よくぞここまで。あなた様こそ、まごうことなき勇者。今こそ、女神ハイリアの名において、克服の証を授けましょう。一体一体ポーズとか違うんかな？今まで大して気にしたことなかったけど。おー。ゲットゲット、これで2個目やね。イェーイ、勇者の証明ゲットー。あれ、勇者の証明のマークか。なるほどね。これで我が役目は終わる。女神ハイリアの家具があらんことを。なんでその姿勢やったんやろうね。特に意味はないんかな。あー、外に出された。外に出されたやん。宝箱取ってないって。よし、再び。マグネキャッチ。水中に沈んでいる金属製のものを引き上げることができる。それで宝箱取ったよね。ほい、来た来た、再び。そっかそっか、クリアしたら外に出されるんか。じゃ、多少ごちゃごちゃしても、先にやっといた方がよかったんかな。めんどくせえね。とりあえず、これであっち側へ。え、じゃあさ、カエル用のあれいらんくね？再び来た時用ってこと？なるほどね。はい。すべての場所にこういうさ、壁を作っといてほしいよね。じゃないとここで何回も死んだみたいな感じになるんよ。あ、やべえ。あ。あ。届かなかった。高さが。どういうこと？高さが届かんとか。はい。よし、こっからやな。え、届かんくね？届かんくね？
届かないぞ。ちょっと待ってね。この辺の使うのなんかもったいないよね。料理とかに使えそうやし。頑張りだけでいいか。ふぅ。あっこ届かんもんなん？ハープ。あ、いけた！おっしゃー！やったね。兵士の両手剣。戦闘用に改良された両手剣。大きく重いので扱いは難しいが、頑丈な作りで長く戦うことができる。お、頑丈やったね。待って、ポーチがいっぱいだ。ということは、投擲槍。あ、違う、ボココンボがいらんのか。次々と強い武器が手に入るよー。イェーイ。よし。さあ、帰ろう。帰れねえ。そういう帰り方？またこっちからか、そっちに復活させてくれよ。はっ。よし。オッケー、オッケー。さあ、あとはもう出ていくだけやね。これってこの中でワープとか使えるんかな？ワープ使って入り口に戻ったりとか。まあ、いっか。普通に歩きで帰ったんで。よいしょ。危ねえ。そうそう、そんな余裕をかましよったらね、落ちるんよ。ああ、またちょっと体力全部回復してくれんかな。よいしょ。よし、次に目指すは、どうやな。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。